はい、みんな集まって。私はみんなの意見を聞いて会社を動かしていきます。アウト。社長、それアウトですよ。あなたが責任持ってるんですよ。社員の幸せも会社の成長も全部あなたの両肩にかかってるんです。先代の顔色気になりますよね。ベテラン社員の圧もあります。でもそれをみんな飲み込んで、あなたは決断をする。一国一城の主。待っていては、チャンスも人も逃げていきます。ワンマンじゃなきゃいけないんです。全部決めてください、自分で。よろしいですか？